生きていく上で辛いこととか本当にたくさんありますよね。いや本当に辛かった、本当に辛くて、で一つだけ本当にお願いしたいことがあって、それは絶対インドからお届けしてます。今生きるのが辛いとか、今もう私はなんでいつもこんなうまく、私の人生はうまくいかないんだろうとか、今すっごい本当にもう限界が来てるあなたに伝えたいことがあって、それは生きていく上で辛いこととか本当にたくさんありますよね。私も、もう何度と、なんで私の人生こんななんだろうとか、本当に辛くて、もう命を絶ってやろうかなって思ったこと本当に何回もあったんです。本当に結婚して離婚もして、ね、ロサンゼルスに離婚した後に引っ越したら、もうお金がなさすぎて2日間ご飯が食べれなくて、その時当初の私は30歳だったんですけど、もうね、なんでこんな人生うまくいかないので、周りの子たちはもうみんな幸せそうなのに、私もう30歳で、その当初寒い中自転車でね、お金がなかったからもう車も買えないし、自転車こいでガーって仕事行って、大泣きしながらふわーって、もう寒空の中、なんで私30歳でこんな自転車こいで、しかもお金なくてみたいな、もう辛い毎日だった。それがもう数ヶ月ぐらい続いて、でその時お金ないから掛け持ちで 2個仕事してたんだけど、仕事の終わりにちょっともっと条件のいい仕事ないかなと思って、帰り道にレストランとかなんか見たら、もうパッて飛び込みで、すいません仕事ないですかって言って、まあなんか門前払いされたりとかもあったし、いや本当辛かった、本当に辛くて、で頼れる人もいないし、家族もいないし、当初周り友達もそんないないし、で恥ずかしいから言えないし、ご飯食べれない時もうベッドの上で2日間もうこう、もう横になってくだーって、もうレコのままって思ったぐらい、当初は。でもその時に、でもやっぱり諦めないって思ったんだよね、やっぱり諦めたくないって。で頑張って頑張って仕事探して、なんとか仕事見つけて、そっからまあ人生がバーってちょっと開いてったんだけど、まあ、生きていく上で本当に辛いこといっぱいいっぱいあって、もう途中で投げ出したくなったりとか、なんで私ばっかりって思う気持ちはすごいわかるの、本当に。だけど一つだけ本当にお願いしたいことがあって、それは絶対に諦めないで、ね、辛いのすっごいわかるし、もう諦めたいって思うのわかるのね。でもあなたが諦めたら本当に終わっちゃうから、どんなに辛くても諦めないで。あなたが、あなたしかあなたを守ることができないの。あなたが誰よりもあなたのために命張って自分の人生を守ろうとしてるの。今こうやって見てる、私の動画を見てるってことは、やっぱりどっか諦めたくないの。もう限界で、もう助けてって思ってるんだけど、でもやっぱ諦めたくないっていう自分がいるから、私の動画を見てくれてると思うのね、絶対に。だから見てるイコール、あなたは絶対に諦めちゃダメ。なぜなら絶対にいいことが起こる、 100%。 絶対に諦めなかったら人生は必ずいいことが起こるから。本当に今まで何個も何回も辛いこととかいっぱい起こってきたんだけど、やっぱり辛いことが起きるイコール、それは次のステップに行くためのやっぱ試練なんだよ。だからそれがなかったら次のステップに行くことはできないから、神様かこの宇宙があなたにその試練を与えてる。でやっぱりもう分かんない、どうしたらいいか分かんないって本当に思うと思うんだよね。だけど自分が辛い時ってやっぱり頭がカチコチになってたりとか、心がもうギューってなってるから、そういう時こそちょっと思考を柔らかくして違う視点から見てみる。例えば私の場合は、もうなんで仕事もないの、これ辛い辛いって思ってたんだけど、でも諦めなかったら絶対に仕事を見つけて絶対にいいことが起こるって。多分前はね、すぐに諦めるってことをやってたの、はいもうこれダメ、はいもう無理。でも今回その時に起こった時思ったのが、すぐに諦めないっていうことを身につけさせてくれたと思うんだよね。
で頑張って頑張って仕事をこうね見つけて、でついに見つかった。でしかももう一つ思うのが、私は海外に住んでてずっと、で結婚した時は正直仕事しなくても本当に生きていけれる、もうなんだろう、お姫さんみたいな生活をしてたの。でも離婚した後にやっぱりそんな状態の、ね、心の持ちようで一人で生きていくなんて海外で絶対無理なの。だからその厳しい現実を神様見せてくれて、じゃあそれ乗り越えれないんだったら日本帰れっていう意味だったと思うんだよね、今思うと。でも私は日本には絶対に帰りたくなかったの、当初は。だからもう意地になってでも、もう仕事頑張って見つけようと思って、そっから今に至るなんですけど、だから今辛い状況はすごいわかる。でもちょっと違う視点から見て、もうちょっと大きなビジョンで見てみた時にちょっと楽になると思う。人にとっちゃそれはすごいちっちゃいことで、なんであなた悩んでるのとか言われるかもしれないけど、大丈夫、あなたにとって辛いことは辛いってすごいわかるから。あのね、十人十色って言うじゃない、この世本当に生き方であり捉え方であり、何が傷ついて何が好きでとかも全部違うから。だからたとえ人がなんでそんなくだらないことで悩んでるのってたとえ言われたとって気にしないで、私はわかる、あなたにとってはそれはすごい辛いんだもんね、わかるよ。私もなんか例えばさ、これビカーンとかぶつけるじゃん、でもう私にとってはもう本当に一大事くらいもう痛いわけ。でもある友達からしたらもう大げさだよねみたいなこと言われるんだけど、大げさとかじゃなくて本当に痛いの、本当に辛いの。だからあなたが感じる痛みは分かってもらわなくていいの、 誰にも。でもあなたが分かってればいい、であなたが辛いなら辛いでいい。だから辛い時こそ自分を褒めてあげて、辛いよね、でも頑張ってるよね、でも絶対大丈夫って。諦めるのは本当に簡単だけど、絶対に諦めないでほしい。あなたを守れるのはあなたしかいないから、そしてあなたを幸せにできるのはあなたしかいない、であなたを分かってあげれるのはあなたしかいないから、だから自分で自分を傷つけないで、私は絶対に大丈夫って信じてあげて。辛い時で本当に辛いけど、でも大丈夫だから安心して。その今あなたが辛いとか思ってる感情っていうのはやっぱりそこから逃げてもう諦めようとしてるじゃん。でも本当はね辛いと思ってるけど、でもじゃあ私の魂は本当はどうしたいのって、諦めたくないんだよね、だから私の多分ビデオ見てんだよね。そうだからね、もうちょっと自分に緩く、多分厳しいんだよ、厳しいというかあなたは完璧主義者でありすごい優しい人だと思う。だから人生本当にちゃんと真剣に捉えて相手のことも考えるし、だから余計に辛いんだと思う。だから誰よりも優しい、きっと優しい人ほど傷つくし、優しい人ほどやっぱり真剣に人生を考えるから、やっぱり命を絶とうとか思っちゃう人も絶対いると思うの。でも諦めないで、絶対に諦めないで。あなたは本当にあなた一人の存在っていうのはすごい大きいから、それをあなたは今感じないかもしれないけど、人一人の影響っていうのはとっても大きいから、だからそれを信じて、今辛いことはあなたに仕掛かってる、なんて言ったらいいんだろう、試練だけどチャンスでもあるから、必ずいい未来が必ず待ってる、あなたが必ず成長できるチャンスだから、負けないで。ただ一つ本当に心に留めててほしいのが、あなたはすごい頑張ってるからね、いつもそんな頑張ってる自分を褒めてあげて、心から褒めてあげて、本当にあなたは素晴らしい人だから。そして絶対に自分を諦めないで、絶対。そして好きなことやろうなんか自分がちょっと落ち着くこと、自分が好きやなとか、もう食べ物でもいい、で食べて美味しいって思って、美味しいよねって自分と対話してみて、なんかちょっとね難しいかもしれないけど、ちょっとトライしてみて、まあ、またこの話はまた今度するんだけど、でも本当に一つ伝えたかったのは、あなたはとても素晴らしい人で本当に頑張ってる。私たちは自分を守れるのは自分しかいないし、自分を幸せにできるのも自分しかいない。だからどんなに辛いことがあっても必ずいいことが起こるって信じて、絶対に自分を諦めないでっていうことを伝えたかったです。あ、私の声届いて欲しいな。私の声が届きますように。全てうまくいく。大丈夫。